皆さんこんにちは。9月6日水曜日、7110マーケットトゥデイをお送りします。本日は内藤証券投資調査部大部が担当いたします。どうぞよろしくお願いします。では資料をご覧ください。まず本日の終値になります。日経平均株価は204円高、32,241円2銭で終了しました。またトピックスは 14.68 ポイント高、 2392.53 ポイントで終わっています。では日経平均株価の冷やしチャートになります。昨日までで作成しております。通常終値を入れておりますので、ローソク足の高値安値とは少々ずれがあることをご了承ください。日経平均株価は7月に高値をつけた後、8月の18日にかけて一旦調整を入れ、現在は3万3000円を回復して、この8月1日の高値、そして7月3日の高値をモデルを試す展開となっています。そしてトピックスの冷やしチャートですが、トピックスは8月にかけて高値をつけた後一旦調整を入れ、現在は1990年以来の高値を更新中という非常に強い動きとなっています。そしてこちらはニューヨークダウの冷やしチャートですが、ニューヨークダウは8月1日の高値から24日にかけて調整を入れ、今戻りを試す展開となっています。ただ25日線が少々抵抗になっているような傾向が見られるところです。そしてこちらはドル円の冷やしチャートになります。ドル円は昨年151円の円安から年初にかけては円高方向に向かい、そして今年に入ってからは円安傾向が続いています。ちょうど7月に200日の移動平均にサポートされ、そして現在は147円から148円へと円安方向へのトレンドを続けている状況です。そして日米中の主要な株価の推移、年初来の推移がこちらになります。米国株につきましては8月の初めまで高値をつけた後調整を入れ、そして戻りを試す状況ですが、やや足元で重さが目立っています。一方日経平均株価は6月7月の高値から調整を入れた後、9月に入ってやや堅調な動きとなっています。また中国、上海と香港の指数につきましては8月にかけて下落傾向にありましたが、足元ではやや戻りを入れ展開となっています。そしてこちらが東証33業種の騰落率になります。7月末からですので、8月の月初来という月初来1ヶ月と少しの期間になります。この間トピックスはプラス 2.4% と上昇しました。そして上昇はこの海運からその他製品まで、こちらの6業種が騰落率マイナスとなっています。騰落率最上位は海運株、そして工業、鉄鋼、石油、石炭といった比較的市況の影響を受けやすい業種が並んでいます。海運市況につきましては比較的低調な推移が続いているものの、それぞれ自社株買いですとか、そういった株価に対する対応を行っていることから買われているような状況が見られます。工業につきましては原油価格がただいま上昇傾向にありますので、その影響が見られます。それは石油石炭でも同じです。また鉄鋼につきましても比較的堅調な推移が続いています。この8月の月初来の業種別騰落率の上位と下位3業種の推移を4月以降でグラフ化したものがこちらになります。海運株が直近にかけて上昇しておりますが、これは自社株買いなどを進めている影響も見られます。工業につきましてはちょうど8月にインペックスが16月期の決算を発表した際に
通期の見通しを上方修正し、また自社株買いと配当予想配当の上乗せを発表したことから急上昇し、さらに上値を追う展開となっています。また下落の方面では空運株が8月に入ってやや軟調となっています。中国の団体客の受付、団体旅行客の受付が当初は交換されていましたが、福島の第一原発の処理水の放出以降、中国人旅行客の需要についてちょっと懸念が強まったことからやや停滞といった動きとなっております。では本日はこの最近堅調な推移をしている鉄鋼株についてお話をしたいと思います。まずこちらは世界の粗鋼生産のグラフになります。中国がだいたい世界の約半分を占めておりますが、こちらが全体で21年以降生産が伸び悩みとなっています。ピークが21年の5月、その後だいたい5月あたりにピークをつけることが多いのですが、22年のピークの5月は21年よりも下回り、そして23年につきましては旧正月明けに中国のリオープン期待で一旦急増した後、その後は伸びずに徐々に縮小していくというような動きとなっています。そして中国の鉄鋼の需給を取り出してみますと、生産が一旦伸び悩み、そして輸出についてもそれほど伸びないという状況です。中国の鉄鋼業界につきましても余剰な生産能力を徐々に整理していく方向にありますので、2010年代に言われたような中国から安価な鉄鋼が輸出されていき鉄鋼不況になるというような状況にはならないようです。一方国内ですけれども、規模としてはだいたい中国の10分の1程度の規模になりますが、国内の鉱炉、鉄鋼を作っている大きな炉は徐々に縮小していく傾向にあります。ですので生産能力自体は減少しているので、生産能力自体が縮小していますが、一方で需要につけては底打ちとなっているようです。ですので比較的自動車向けの需要や電磁鋼板などモーターに使うもの、そういった比較的高品質なものを国内に残しているので、その影響で国内の鉄鋼株については株価が堅調な状況にあるということが言えると思います。そして鉄鋼の大手3社の株価推移、そして年初来の騰落率をこちらにまとめました。日本製鉄が年初来で 58%、 JFE が 49%、 そして神戸製鋼については217% と非常に23年に入ってから上昇傾向となっています。ただ JFE につきましては昨日9月5日に公募増資を発表し反落しました。新株発行と自己株処分で1200億円、そして転換社債で900億円を調達し、カーボンニュートラルや製鉄における製鉄プロセスでの CO2 削減、また電磁鋼板の増産などにへの投資に向けるというような発表でした。株式の希薄が懸念される分がだいたい 8.6% ほどありますが、昨日の段階で一時 8% ほど下げておりますので、影響はある程度売り込んだとみられます。そして今後は転換価格の設定などの発表が注目されてくると思います。この鉄鋼業界といいますのは高熱を必要とするほか、特に高炉といった製鉄のプロセスではコークスを使いますので二酸化炭素の排出が非常に多い企業です。3社とも2030年に13年比で 30% の二酸化炭素の排出削減、そして2050年までにカーボンニュートラルの方針を示していますが、これだけを達成していくためには製鉄のプロセス自体を変える構造の炉の大規模な改造や新しい製鉄プロセスの開発などが必要になってきます。また製鉄プロセスが変わっても同じ品質の
製品ができるかどうか、またそれが顧客側の企画に合うかというすり合わせも必要になってきますので、とても大きな投資がこれから必要となる業種であります。足元比較的業績は堅調ではありますが、こういった大規模な投資の方向性、その資金の調達方法、こういったものでそれぞれの株価の推移、方向性が変わってくる可能性がありますので、注目していきたいと思います。では本日はこれで終わります。ありがとうございました。